まだ僕のこの姿になれないみたいだね。実は、僕もまだ慣れなくて。まだまだたくさんのことを学んでいかないとだから、いろいろ教えてほしいな。今僕がドキドキし始めた理由はもちろんわかるよね。綺麗だ。願い事するかい？花火に願いをかけてもろうそくや流れ星にするのと同じで叶うとは限らない。でも願いというのは本来一緒に叶えたい人に